お、TikTok 初のそっくりさん、キングオブプリンス、高橋海人さんです。どうぞ。高橋くん。あー、うわ、あー、似てる似てる。あー、似てるわ。あ、ほんまや。似てる。あー、似てる似てる。あ、似てる似てる似てる。うわ、似てる。ほん、こういう時にもっとお客さんおったらね、反響が良かったけど。そうですね。これは似てる。俺も仕事したことあるけど、言われるでしょ。言われますね。爽やかな感じ。似てるわ。いくつ。まだ男前やな、でも。今20です。今20歳ですよ。20歳。モテるでしょ。これはモテる。まあ、ぼちぼち。腹立つわ。これはモテるよ。これはしゃあない。普通にイケメンやん。何してんの？だから現在は、TikToker。そうです。みちょぱどうですか？違う、私、高橋海人君に似てるってめちゃくちゃ昔から言われてて。みちょぱが。そうなんですよ。目元ね、あの、この、高橋海人君が、あの、デビューする前からすごい言われてたんで。だから、私にも似てるのかなと思って。ほんまやな、化粧したら。笑った顔？笑った顔すごい似てる。そうそう、顔立ちが綺麗のよ、ほんま。みちょぱに似てる。すごい似てるって言われて。みちょぱに似てるな。似てる。あ、似てる似てる。なんか急にめっちゃ好きになってきた。みちょぱでええやん。みちょぱで言えや。さあ、それでは審査の判定に参ります、はい。チャンピオンが似てると思ったら赤のボタンを、はい、挑戦者が似てると思ったら白のボタンを押してください。それではスイッチをどうぞ。4対1でチャンピオン勝利。